まず7つの象形をまとめておきます。三者象形とは3つの辺の長さがバラバラで3つの角もバラバラの時です。単者象形とは3つの辺の長さがバラバラ2つの角が90度の時です。直方象形とは3つの辺の長さがバラバラ3つの角が90度の時です。正方象形とは2つの辺の長さが等しく3つの角が90度の時です。三方象形とは3つの辺の長さが等しく2つの角が90度の時です。立方象形とは3つの辺の長さが等しく3つの角が90度の時です。六方象形とは3つの辺の長さはバラバラただ1つの角が120度の時です。水酸化物の構造を見てみましょう。塩基の結晶とは金属イオンと水酸イオンとからできるイオン構子とします。水酸イオンは分極されディフォームされています。水酸化リチウムです。無水物は正方象形一水塩は単者象形です。正方象形とは底面が正方形で側面が長方形となる角柱の8つの頂点にイオンがある形です。単者象形とは底面がひし形で側面が長方形となる角柱で8つの頂点にイオンがある形です。水酸化ナトリウムは直方象形です。底面がひし形で側面が長方形となる角柱で8つの頂点にイオンがある形です。水酸化カリウムはアルファ型が直方象形でベータ型が立方象形です。立方象形とは立方体の8つの頂点にイオンがある形です。水酸化マグネシウム水酸化カルシウムは陽化カドミウム型を取ります。水酸化イットリウム水酸化ランタンは塩化鉛型を取ります。正四面体の体芯にランタンイオンがありそれにさらに水酸イオンが3個ついた形となります。水酸化スカンジウム水酸化インジウムは酸化レニウム型を取ります。レニウムは立方体の辺の中点に4個酸素イオンは8つの頂点と4個の面芯に入ります。水酸化アルミニウムは正四面体が一辺を共有して連なる形となります。アルミニウムイオンは6杯となります。水酸化包装つまり包酸です。 BOH3 が水素結合で巨大構造を作ります。巨大構造は普通水に溶けません。ただ水素結合からなる巨大構造はいくらか水に溶けます。構造が気体分子とは異なるもの。塩化ナトリウムがあります。結晶では NaCl 型ベイパーでは直線状となります。
塩化亜鉛や塩化カドミウムもあります。結晶では塩素が CCP を作り、その隙間に亜鉛やカドミウムが入ります。ガス分子では直線状となります。塩化ベリリウムの場合です。分子では直線状となります。結晶では鎖状の巨大構造となります。塩化アルミニウムの場合です。結晶では塩化クロム型、分子ではダイマーを作ります。塩化カドミウム型は六角柱の耐震にカドミウムイオンが入ります。それを塩素が取り囲みます。貴ガスとはヘリウム、ネオン、アルゴンなどのガスです。昔は化合物を作らないガスとして知られていましたが、1962年キセノン、クリプトン、ラドンに化合物があると報告されました。作り方です。キセノンにフッ素をニッケルチューブで400度摂氏1時間反応させると2フッ化キセノンが得られます。またキセノンとフッ素を混ぜ放電すると4フッ化キセノンが得られます。同じようにして6フッ化キセノンも得られます。4フッ化キセノンにスチームを通すとキセノンの酸化物が得られます。また6フッ化キセノンを加水分解するとキセノンと酸素とフッ素の化合物が得られます。そして6フッ化キセノンを水酸化ナトリウムで加水分解するとキセノン塩ナトリウムが得られます。2フッ化キセノンは正方象系です。核中の8つの頂点と耐震にキセノン原子があります。2フッ化キセノンの分子は半径が約2オングストロームです。4フッ化キセノンはガス分子です。その構造です。